今日も無駄に回してるな。これで市場やっぱ早いよな。ってことでね、時刻が今18時38分、まあ40分前ってことなんで、そうやね、ちょっと飯を食うとあれかな。まだこっからはちょっと出ないといけませんもんね。よし、じゃあまたカラス、まあ微妙な時間やから大池から乗っちゃうってのでええかもしれんけどね。こんなところおしゃれな餃子の王将って、あ、マークは見たことあるけどここにあったんですね。もう一駅行こうかな。すごいおしゃれ。わ、すごい。こんなおしゃれな感じになってるんだ。もうちょっと歩いて、この辺りでパッと食えるところがあったらちょっと食っといてもいいけどな。まあそれなりに回ったんで、別にね、もう普通のところでもう、いいっちゃいいですからね。じゃあさっきの中売りとかって話したんですけどね。よし、そいし、焼きそば、どういうこと、焼きそば専門店なの。へー、中もいっぱいあったんだ。あれやって人気なんやろうな。あれこっち行ったらかんねや。向こうの方行かなかんねや。これどうも、お池の周りはいろいろありそうですね。そこもなんか行列できてんな。なんだなんだ、京都烏丸大池園子フォトウェディング。あー、ここはそういうのあるけど、これはここはここでなんかすごいぞ。あ、ハンパーラーメン屋さん、すごい並んでる、すごいな、この辺りで。今戻ってきたから大池の姉屋小路やから、この道ずっと行ったら先ね、あれやね、取った、ハンバーグ屋さんのあるところらへんがこっちの方かな。で、すごいな、ここは山屋さん、あれか、酒の山屋さんか。ああそうだ、歩いたし、まあ、結局大池から乗るか。じゃあ伝統工芸館とかやもね。もう一駅分ぐらい歩く。大垣書店か。一本入ったら、面白そうなところは一本筋入った方がありそうやな。ここは人が、あ、スタバか。やっぱ一本筋入った方がおもろいな。で、時間も時間やで、もうちょい、あ、でも京都まで歩いたら無理か。カラスマジュース、こんなあるんや、おしゃれな。まあ京都ってだけでもおしゃれ感が出るもんな。ちょっと裏入るとここか。まあまあ言うて今日も2万歩近く歩いてますから、歩き疲れてはきましたからね。よし、
バスも大池から乗るか。バスって言ってもちょっと考えたけど、こっちは逆にこの筋をあんまバスがね走ってないのよね。要は地下鉄走ってるから、やっぱり河原町ね、京都河原町の阪急の駅があっちの方だとねバスがバンバン走っとったけど、ここは東急ステイか。出しましたとか、すごい、おお、なかなかいいお値段の感じのあんかけ丼とかね、すごいな。へえ、作り定食は、おお、京都って感じですね。でも、まあ、京都にしてはでもそこね、いいあれですね。ここもか、東急ステイ京都。あそうか、高い作りにできないからな、京都やから。そっかそっか、へえ。あ、さっきね、焼きそば屋さんの前に来たけど、そうだね、やっぱ混んでるね、中は。そうだ、食ってく時間あるかな。50分もあったら厳しい。46分行けることはないか。吸い取ったらいけるな。ちょっと行ってみようかな。いっぱいやな。満席やな。ちょっと待ってってしとるとまずいね。時間が。よーし。ちょっとあそこは候補入れときましょう。ラーメン屋さんもちょっと飛んどるから、今からやと難しそうなんで、まあ、では、まあ、そんなにね、言うなれば、食っとったんでね。そんなカラー入ってもいいかな。よし、じゃあ、スタンダードで大池から乗っていきましょうか。ここはそうだよね、ラーメン屋さんなんだな。あ、でここが NHK なんだ。店舗街なんだ。なんだここ、ちょっとお店ってみようか。よっしゃ、結構ちゃんとした、おしゃれな作りになってるね。雑貨に掃除が入ってる感じなのかな。で、ほうほうほう、どういう構造だ。結構ここは連絡通路になってるんだ。すごい綺麗、いいですね。多いことか、おすすめはね。光があって貼ってあるのは、そうか、今終電が繰り上げになってるから、ね、23時早いね。23時だよ。